はい、皆さんこんにちは。今日はですね、スローウィーリーを練習しに来たんですけども、なんと日付が1月1日、正月でございます。正月から練習しております。そろそろね、足つきウィーリーをね卒業して両足ステップに移行したいんですけども、まだまだ左にずれるっていう現象と、長続きしないっていうポイントが、課題があるので、もう少しね練習を繰り返していきたいと思います。ちょっと久々に練習するのでうまくいかないかもしれませんが、とりあえずね、やっていきたいと思います。前後からの映像だと自分がどれだけ左に傾いてるかっていうのが分かりづらいので、今日はこのアングルでいきたいと思います。あんまり良くない結果ですね。やったんでかなり左にずれていってましたけども、時々まっすぐ行けたのはやっぱりちょっとお尻を右に中心にするっていうことへの恐怖心をなくした時とそうですね一番はそこかなと思うんですけど、結局怖いからどうしても判決をバイクに対して左側に寄せがちなので、これをしっかり中心に置いて右に傾くことを怖がりすぎなのでそこの恐怖心さえどうにかなればなっていう感じ。いや、右側に倒れて右足を離しちゃうっていうのが一番怖いので、リアブレーキ踏めなくてまくれたりしますので、そこのなんか恐怖心と戦いが気がするんだよな。ちょっと休憩してまたやっていきたいと思います。
はい、休憩しました。だいぶ風が強くて冷たいです。前半100回ぐらいやったかなと思うんですけども、後半もやっていきます。1月1日からこんなことするはずじゃなかったんだけど、まあいいでしょう。後半に関しては恐怖心をねできる限り、抑えて中心に座ること、右に倒れることを恐れないこと、これをね頑張って意識してやっていきたいと思います。足離れちゃうのがめちゃめちゃ怖いね。はい、お疲れ様です。1月1日からこんなスローウィーリー練習をハードにしてる人は私ぐらいしかいないんじゃないでしょうか。だいぶ疲れました。もうスローウィーリーだけ多分1時間ぐらいもやってるので、もう手が疲れてきたし、集中力も少しずつなくなってきたので危険なので、この辺にしようかなと思います。ちょっとね、早く両足、まあ片足付きのウィーリーじゃなくて、両足ステップのウィーリーに移行したいんですけども、やっぱりね、まだまだ浮いた後のアクセルコントロール、リアブレーキコントロール、あと左にずれるっていう現象、まあ、これはちょっとねシッティング、あの足つきだからしょうがない部分はあるんですけども、ここをやっぱもうちょっと調整して、上手くなってから移行したいので、もう 2,3 ヶ月は多分足つきスローウィーリーを練習して、春先頃から、両足ステップに移行していきたいなと思いますので、もうちょっとね頑張っていきたいと思います。それではお疲れ様でした。
そうそう。